競争水面上続いてのカードは前半戦のラストカード第6レース予選競争です。対戦メンバーは1号艇倉田重政、2号艇富田光輝、3号艇井本雅也、4号艇松本純平、5号艇小坂風太、6号艇宗行春也、以上のメンバーです。このレースは目立った動きはなく定番通りの並びとどうやらなりそうです。インコースへと向かいますのは1号艇倉田重政、ここまで中間着が続いています。本日はこの絶好枠からの1回走り、シリーズ初白星を目指す一戦です。2コース2号艇富田光輝、3コース3号艇宇野雅也、今も昨日の演出は右手の白星を挙げています。4号艇松本純平、4コース稼働、5コースには前半レース3着船券絡みの走り、5号艇小坂風太、6コース6号艇宗行春也で3対3と2つに分かれています。絶好枠1号艇倉田重政、人気の軸に押された一戦です。進入インコースから1番7番3番を開始します。マクル3号艇元、サッス2号艇富田県、後ろ手2号艇松本、5号艇元が、押し切った1号艇倉田重政、内から並びの両方は4号艇の松本が、後ろ手1号艇倉田、3号艇元、3号艇2号艇元が、元と2号艇5号艇スタート成功です。1号艇倉田重政にスコーナー詰まった2号艇富田、抜いていったのは4号艇の松本です。1号艇倉田重政3番以上でございました。